桂原に来ました。今度こそリスはいるでしょうか。頑張ります。はい、来ました。やっと1匹目。最近ずっとあれだった。ポーズ食らってたから嬉しい。嬉しいです。
ことは忘れるけど連できません。最後の一投ピンギス、めっちゃちっちゃいピンギスで終了でした。お疲れ様でした。腹減った。はい、おかえり。おかえり。帰ってください。はい、今からお昼ご飯です。モンベルのジェットボイル、これでお湯沸かしてうまかっちゃん食べます。お湯が沸いたら餅を入れます。はい、餅を入れます。餅、沸騰するまで1分もかかりません。で、うまかっちゃんの半分に折って入れます。はい、できました。はい、うまかっちゃんできました。餅入りうまかっちゃん。うまっ。うん。